つい。ママ、リゼちっちゃいからこれ乗れないんだった。もうちょっと大きくならないと乗れないんだよね。あれさっきのスープいっぱい余ってるから一杯ちょうだい。結構大きくないともだった。いいよ。あるよ。あ、我慢だった。超ラッキー。超ラッキー。ここに乗りたい。全然人気がないです。お前が選んだよ。いつか口開いたらこっち来てね。見てママ。あたをコロコロ。見てパパ。見てパパ。頭で。あとはなんだ、あとはなんだ。いや、そう出るよね。いつかの時はさ、全然こういうの味わわなかったからね。これ危なかったこれ。だから一番可愛いそうだよ。ママこれ危なかったからこのままにしよう。